はい、こんにちは、ガクスケです。やっていきます。ビッグファームですね。 New World Events。 はい、ビッグファーマーっていうのは大手製薬会社っていう意味だそうです。あとちょっとで新しいというか同じやつがね出荷され始めます。これです。はい、新しくなりました。で、これはあともう待つだけなんですよね。あと13個とあと16個とこれがね37個ね。ペンキラーは3つまとめて今作ってるからすぐにあっという間にいけると思うんですけどね、意外に時間がかかってるんですよね。ペンキラーもこれ2個だから、あとでこっちこれが終わったらそれをまたペンキラーのやつに、あ、もう行きましたね。はい、スースはもう OK です。ということでペンキラーを入れましょう。ここね、インポート。はい、あ、でもこれには間に合わないかな、エキスパートには。どうだろうね。あとはもうペンキラーだけですね。全部ペンキラーにしちゃってもいいくらいだこれもなんか真面目にいろいろやってるやつだな。ペンキラーだけでいいよ。これもこれもペンキラーにしていいよ。はいはい、急げ、間に合え間に合え、エキスパート。あとはもうそれだけなんだからね。頑張って頑張って、間に合うかな、ギリギリ。あと87個か。87個も作らないといけないか。間に合わないかな、どうだろうな。あとどれくらい ?4。ジャニュアリー。私ですね、英語のね、好きっていうのがよく分かってないんですよ。お恥ずかしい。なんだろうな。ジャニュアリー、フェブラリー。あ、フェブラリー、フェブラリー。何より1月かな。1月23日まで。A competitor has released a new product。新しい。そんなのどうでもいいんだよね。関係ないんですよね、私には。待つしかない。もう退場のピンクですよ。なんかね、惚れ薬みたいな色してますけどね、ここまでだったら。よくね、ゲームのアイテムに出てくる感じだったらね。あれ、でも色ちょっと違くない？でもこれペンキラーの、あ、ペンキラー1個足りない、足りてないじゃん。そっか、あと1個必要なのか。じゃあ1個追加しよう。なんだ、気づかなかったな。はい、よし、これでいいでしょう。ちょっと時間の無駄しちゃいましたね。あ、間に合うかな、頑張れ。あと、あ、でも一気に来たよ、一気に来たよ。というか、今が何月何日なのかわからない。これで見なきゃいけないのかな、わざわざ。ちょっとめんどくさいもんな、それで見るのは。どこにあるか今はわかんないけど。でも間に合うかな、このスピードですよ、ハイスピード。はい、もう行ったんじゃない。あ、まだあと1回あと1回よし、来たい。間に合ったぞ、これはきっと。ギリギリ、エキスパート来ました。よかった、もう最後の方にどんどん回していきましたからね。これは、5プロダクトトレーニング、あ、トリートニング、トリーティング、ディファレントレベル2コアキュアーズ、within 9 years、 9年か、結構長いね。オン、ウスリー、多分5個のトリートニング、トリーティング、ディファレントレベル2コアーズ、2キュアーズ、レベル2キュアーズ、2つのレベル2のキュアを持った薬を5個作れってことかな。いまいち理解できてないけど、
はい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 、はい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 、まあ一応翻訳サイトで調べようかな。これは念のためね、早めに。英文になりますので、ちょっと打ち込みが遅くなると思います。携帯でね調べるからね、まだね、キーボード、パソコンのキーボードならもうちょっと早く打てるんだけどね。これ何、まずシミュール、シミュー、シミュール、タ、ネ、オ、ウ、あ、オ、オ、ウ、これなんだ？あれ？シミュール、オス、ちょっと待って。あれ？打ち込みが、すみませんね、この打ち込みの画面までね撮ることができたらね、どこが間違ってるよっていう間違い探しにできると思いますけど、最初の一単語で全然打てない。なんだこりゃは、なんだ、同時に、はい、同時にサプライするのね。はいはい、同時に供給をプロダクツ、はい、5個の、ダークス、5製品を供給、トリートニングディファレントレベル2キュアーズ、ディファレントキュアーズ、同時に5製品をレベル2の、レベル2の製品を同時に5個供給？簡単じゃない？え？まあやってみようか。レベル2のあれを作ればいいんですよね。とりあえず。同時にだから、一つのレーンで二つ作ったら交互になっちゃうから、同時に出荷にはならないのかな。はい、一人入れて、今回どれでもいいんですよね。3つつながってるとかのは必要かもしれない。これでね、8から11の間にブルルってすればいいんだよね。でもブルルがないから、でも全部ブルルじゃん。じゃあリサーチはそれからやってもらいましょうね。これです。これが全部に必要だからね。元のやつだけでも出荷しましょうかね。右に1個ずらせばいいんだね。はい、インポート、右に1個ずらす。で、梱包して出荷する。はい、これでちょっと待ち時間の間稼げますよね。作業費以上ですよね。100いくらかくれるよね。120円ね。OK です。120円ならね、プラスになるはずですよ、毎回。A competitor has released a new product.同じやつ出さなかった今。ちょっと色が濃かったかな、もうちょっと。もうちょっと薄かったかな。あれ？あれ？すごく。お金減ってます。そっか、他のリサーチのやつがあるからか。それは仕方ないか。作業費よりはお金稼いでるから別にいいかな。こっちの方早くやってほしいな。で、次、なんて部屋の形だこれ。難しいぞこれ。1個しか出入り口ないじゃん。ここに3つあるのか。こっちだな、やるとしたら。ちょっと狭いけどね。広さは別にいらないかな。ちょっといい装置を使えばね、狭さは変えら、広さでや、
うん、もうちょっとコンパクトにできるんでね、装置自体。そんなに広さはいらないかな。あ、ちょっと安くなってるな、あの薬。赤字が15円だったのか。あ、結局円をドルにしてませんけど、いいですよね。うん、いいよね。もう最近ですね、ダニに噛まれて痒すぎるんですよね、全身ですよ。もうさっきね、お布団を掃除機して、あのお布団カバーをね洗濯しましたけども、これで良くなってくれるかな。うちがあのベランダがないんですよね、うちの家が。だから天日干しができなくて、なかなかねダニを退治することができなくてですね、湧いちゃうんですよ。よしよしよし、新しいのもう一個取ってきてもらおう。これですね。うん、これもこれじゃん。じゃあもうちょっと待とうかな。あ、リサーチ来ました。よし、これさえ取れれば、これもいつか必要になるでしょうね。よし、レベル2ってことは、A competitor has released a new product. 9年間あるからね。まあ一旦切って、これが8から11まで上げなきゃいけないんでしょ。8から12日まで上げてからあれしないといけないから、うん、使っちゃいます今回。まあお金なくなったらその時です。無効すればいいね。うん、こうやって、あればお金なくなりそうだな。3つ地味にやった方がいいか、やっぱ。よいしょ、これを3つ地味にやって、これがね、結構形が面倒な形してますよね。もうちょっとこっちの方になるかな、多分。こう入ってこう出て、ね、面倒な形してますよね。こう入ってこう出て、こっちはちょっと薬出荷に使いたいからな。それでまたこうやってこう出て、結構場所取るんですよねこの装置。あんま好きじゃないな私は。こう、あー、これは無理じゃん。こうかな。うわー、これ一部屋全部使っちゃうじゃんこの装置で。まったくね。あ、ここもダメじゃん、これだからな。減らす方のやつはね、簡単な形してるんですけどね、こっちは結構ね、たくさん並べるのが難しい形してるんですよね。よし、いいでしょう。ちょっと失敗しましたけど。あ、よし、こうですね。よし、ではもう一つ部屋を作らないとダメですね。うん、で、ここで8個になって、で、あ、でも出荷までいけるかわかんないのか、動くのか、採用範囲が。あー、あと1個。あ、でもね、1個下げるだけっぽいですね。うん、じゃあ簡単ですね。ここに、これをすればいいからね。よし、 OK。 これで、まあこれなんとかしたいけどね。あんまり気にならなくなりました。多分ですね、他の会社と競い合うタイプのねモードとかあるのかな。そこでは副作用とか考えて、これの薬の点数をね高めにしていった方がいいんでしょうけどね。今はね、このお題モード、さらにビギナーモードでは別にいらないんじゃないかな。あ、こっちの部屋も出せるか。まあこっちでいいかな、とりあえず。変な形してるな。なんかこっちにした方が良さそうですね。うん、高さは一緒だしね、値段は。はい、じゃあ購入しちゃって、
オッケー。うん、わかった。これ1個できて、次の1個を作ればいいんでしょ。なのでさっきのがこれだったと思うので、違うな、48、ん、おや、これだっけ。いや、これじゃないよ、これだよね、確か。あ、いや、あ、これだな、これをやったんですね。5、あ、元が5のやつね。よしよしよし、じゃあ次これですね。はい、これ入れて、で、あ、なんか、あ、混ぜなきゃいけないやつだ、混ぜなきゃいけないやつ。あ、これはさっきここを見てるまんまでしたね。これは4から8の間の時にこれをすればいいんですね。4から8か、また、あ、これ下げるのはね、いい形してるからね。11だったよね。19、8、これで8まで下がるかな。よし、ここまでで一旦見てみます。はいはい、はーい、どんどんいっちゃって。うん、8まで下がりますね、これ。よし、 OK で、その状態でこれですよね。こうしようか。でもこっち側をね、埋めていきたいから、こうかな。あ、間違った、こうですね。こうやって、これでちょっと形が変わると思うんで見てみましょう。あ、違うよ。はい、変わって、あ、あと1個右にずらせばいいだけか。もう簡単だな、今回。大丈夫こんなので。で、お薬梱包でしょ。こっちですね。こうやって、うん、ちょっと端っこはわせましょうかね。こうですね。よし、ちょっとね、この範囲は他の薬で使うかもしれないんでね、開けておきます。よし、これでいいでしょう。うん、これでレベル2のやつを2種類同時に作ってることになりますよね。簡単だけど大丈夫かな、こんなので。まあ、マスターとかになる、ボスとか11とかになるけどね。あ、はい、わかりました。これで4種類作れるでしょ。あ、はい、新しいやつですね。うん、うん、わかった。ですね、2人でいける、これいきましょうか。うん、あと1人増やして、これで、リサーチの方が New World Event いるかな。もうここら辺やってもらおうかな、とりあえず。ほい、じゃあ次の部屋行っちゃう。ちょっとこれお金増えてますよね、大丈夫だよね。うん、大丈夫ですね。で、うん、これで2ついったね。うん、大丈夫ですね。じゃあここでもやっちゃいます。ほい、さっきのがこれ緑2つだったと思うので、違う、これとこれですよね。次は、あ、これ系ですね。うん、これいっちゃいますか。これからいきましょうか。13から15、10、あ、どっちもどっちですね。これいきましょう。うん、まず右に3個ずらせばいいんでしょ。右に前ずらすやつか、これか。こうかな。そしてさらにこう。リサーチコンプリート。早いぞ。さっきやったばっかりじゃなかったっけ。で、これ3つやった後に、
13の A competitor has released a new product. これですよね。あーなんて形だ。あこれいける。よしよし。あーいい形だったね。なんて形だって怒っちゃったけど、いい形でした。ここら辺はまだだな。お金がそんなにないんでね。はい。ちょっとお金稼ぎに待たないといけませんね、多分。で、こっちに出せばいいんでしょ？同時生産なんでね。一応、同時に、毎回ね、そのお薬が、一つのお薬が、出荷できるような形にしたいと思います。ここ隙間あるけどいっか、はい、こうやってこうやって、おっ、おっ、早いね。そっか、ずっと早送りしてるからですね。なんで、もうこれでいいんでしょ。バイバイ。Product name required.1個だけでいいならね。Product name required. お、あ、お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 、すまない。はい。もう、フォーカットしちゃった。これで？あれ？あれ？あ。毎回忘れますね。お恥ずかしい。すみませんね。そっか、次右にずらしていかないといけない、あ、左にずらしていかないといけないんだ。おっと、左に3つ、4つ、左に4つだから、こうやってこうやって、でこうやってこうですね。でこれはこうでいいな。うん、これでいけるはずです。いやいや忘れてました。で、あー、これなんかいい感じですね、形が。よし、違う違う、こうやってこうです。よし、はい、飛ばしちゃって。こんな12円じゃねえ。副作用だけのやつでしょ、絶対。そりゃあいけませんね。そんなんだとお金もね、稼げませんよ。よーし、どんどんやっていきます。きっと、大丈夫。うん、OK ですね。これじゃあレベルアップする必要ないからね。レベル上げたら逆にダメなのかな？で、ちょっとお金が足りないんでね、待ちますかね。どうなる？ Product name required. はい。よし。よし、増えました。あと2個ですね。簡単だな、今回のクエストは。なんだ、ビギナーのあれ最後なんだから、最後だから難しいと思ったんですけどね。ビギナーですからね、どっちにしろね。研究ポイントがたまりましたね。これあげるしかないよね、やっぱ。よし、これでお薬のお値段が上がりましたね。よし、あとは見るだけ。こっちの方は別に、でも一部屋につき一つのお薬でいいんでね、こう3つのやつを得る必要はないんですよね。もう一個作っちゃいます。あっという間に終わっちゃうぞこれだと。でもちょっと時間がね、あれですね。さっきちょっと安いやつ使ったんだよな。これだったかな、さっきの13のやつね。で、これをやっ、いや、これだったかな。次くるくる緑のやつは使ってないよね、多分。A competitor has released a new product. あー、新しいやつだったってね。これ、緑くるくるはやってませんね。じゃあ、緑くるくる、これやっていきます。これはさ、あげるんだっけな。
うん、あげるんですね。3分あげればいい。もうね、簡単ですよ。あー、間違った。あ、違う。あー、こっちでした、ボタン。キーボード操作がね。これを、3つあげて、上げた後にこれですね、下げるんですね、一気に10、よし、これですね。こうしようかな。はい、でどうなる。あ、時間が、おい、よし、じゃあ一旦切りますね。次回ひょっとしたら最終回になるかもしれませんね。何かいい工場ができたら番外編として出そうと思います。それではご視聴ありがとうございました。次回もぜひ見てくださいね。